春節に伴う中国の大型連休があさってスタート。例年は中国人の大移動がありますが、こちら国際線の到着口なんですが、次々と外国人の方が日本に入ってきています。中国の方は少ない印象ですね。今日の関空ではその兆しは見えず、背景にあるのは中国政府が国民に対し訪日旅行の自粛をたびたび呼びかけていること。中国の大手旅行会社による旅行先ランキングでも今年は日本がトップ10の圏外になりました。春節休みは23日まで。訪日自粛による関西の観光地での影響や変化が注目されそうです。